ポルブフ第35章地イス町の町と発展。墓津の町から新たな町への旅は大変でした。それでも長い時間探し歩いた後、とうとう皆が安心して暮らせる場所を見つけることができました。ヒゲの場所を意味する地イス町という山の上に新たな町を築きました。ここでカウェック族の第三代のアフポップであるコナチェは、二杯部族のベレヘブケフが首席大臣を意味するカレルアハウであった時にこの町を統治しました。次の第四代の王のコトゥハとイスタイヨルがそれぞれアフポップとアフポップカマハとして統治した時代に、地イス町は石と石灰で作られた立派な町になりました。地イス町には主な家族が3つありました。バラムキツェに始まるカウエック大家と、バラムアカブを始祖とするニハイブ大家、そしてマフクタフの子孫であるアハウキチェ大家でした。この頃はまだ24家はなく、この3大家だけでした。地イス町の町では、争いも困難もなく、皆が仲良く楽しく暮らしていました。彼らは領土を増やしてもっと豊かになりたいなどとは考えてもいませんでした。ある時、地イス町の人々は城壁を強化しようとしました。これはただ自分たちの王国がここにあること、自分たちの偉大さを示すためでした。それを見たイロカブ部族は自分たちの主張を王にしようと考えました。イロカブ部族はアフポップカム派のイスタイヨルにコトゥハ王を殺すようにそそのかしましたが、その企みは失敗に終わりました。その後、イロカブ部族は地イス町の町に攻めてきました。彼らの目的は基地不足の壊滅でした。けれども、イロカブ部族の戦士たちはほとんど殺され捕まってしまいました。そしてその罪を償うため、神々の前で犠牲にされたり奴隷にされたりしました。神々に人間を犠牲にすることが始まったのはこの時なのです。こうして二人の王の時代、この王国はますます大きくなり繁栄しました。そして周りにいる部族の人々は人間を犠牲に求める神を恐れるようになりました。地イス町の町の中に住んでいたのはカウェック二杯部アハウキチェの三部族だけでしたが、彼らの娘に結婚を申し込む者が来ると、三大家の人々は集まり、宴会を開きました。私たちカウェックの者、二杯部の者、そしてアハウキチェの者たちをこうして集まり、子孫のために道を作ろう。私たちの未来に関する良い知らせに
感謝しよう。このようにして基地の人々は長い間チ・イスマチの町で繁栄を続けたのでした。